王子、大変です。巨大なドラゴンがこちらに向かってきます。町の外で迎え撃つぞ。市民を避難させろ。急ぐんだ。しかし我々だけであのドラゴンと渡り合うのは非常に危険だな。レディン様、司祭殿、何か。この町の北の山には強大な力を持つ炎の精霊が眠ると申します。その力ならば。そうか、やってみるか。囲まれたか。これ以上思い通りにはいかせませんわ。
死んでもらおう。これで終わりだ。生きて帰れると思わないことだな。
何としてもドラゴンを町まで行かせるな。かの者を守りたまえ。町ごと燃やして皆殺しにしてあげなさい。大地の牙食らい尽くせ。かの者に力を。さらに強くなってしまった。